どうも皆さんおはようございます。こんにちは、こんばんは、リュウです。今回も遊戯王デュエルリンクスという神ゲーをね、やっていきたいと思います。さあ、捕食デッキをですね、また、作ってきました。捕食しすぎだろ今日捕食しすぎじゃないか俺。まあ、プレーターフランツをね、集中させるっていうデッキ、いくつかタイプあるんですけど、で今日はね、ネオスですね。ネオス、まあ、相性がすごい、いいです。ネオスデッキはね、なんてかっていうと、やっぱ闇属性で、相性がいい、モンスターが結構多いんで、まあ、ネオスだけは光だけど、このブレイブとこれは光だけど、あとの、モンスター結構闇が多くてね、例えばリューマドとか、まあクリムゾンフォックスとかタスケルドンとかって闇なんですよ。で、1個前の動画でも多分言ったと思うんですけど、まあ、プレタプランツサンデルキンジっていうモンスターが出張性能が高いよと、キメラクレシアを倒すのに自身となんか闇属性のモンスターで融合できるん で融合内蔵モンスターと、まあ墓守の霊術師みたいな効果持ってるんでね。だから、そういう効果を使って、まあ、融合していけるんで、闇属性モンスターがいっぱい入ってるデッキだったらとても相性がいいっていうことと、墓地に送られると、こいつがね、こいつが墓地に送られると融合魔法かフュージョン魔法カードを手札に加えられるんで、まあ、もちろんネオスフュージョンも持ってこれるんですけど、結構ね、マジカラジフュージョンとかも持ってこれるんですよね、これフュージョン魔法なんで。これがね、要はそのキャバラリーを出したり、あと、まあ、クインテッドはちょっと闇属性がどうなのかなって話はあるけど、あれだけど、そのこれマジカライズって魔法使いの融合モンスターを墓地除外で出せるんで、これが出せるんですよ。でネオスっていうのは基本的にその課金モンスターと戦士族を送れるんで、これ融合順位生物闇ってブラックマジシャンになれるじゃないですか。だからマジカライズで、ネオスフュージョンでこのネオスと順位を落としといて、で次の、マジカライズを発動するとキャバリーになるんで、これね、このデッキ何がしたいかっていうと、ブレイブネオスとキメラクレシアとキャバリーのこの最強モンスター3体を並べたいっていうことなんですよかっこいいでしょ。キャバラフレシア、ネオスっていう、もう最強盤面を作りたいっていうことですね、このデッキは。で、他に相性が、まあ、いいカードだったら別に何でもいいんだけど、まあとりあえずまあこの2枚かなって感じですね。闇で相性がいいっていうモンスターは。で、あとはまあ防御用のクリボールで闇属性で、一応コスミックサイクロンは、まあブラックマジシャンとかの対策用、まあブラックマジシャンはこっちで対策もワンチャンできるけどね。そんなところですかね。で、一応ブレイブネオスと融合順位生物を並べれば、融合順位生物の効果でキャバラリー出したりもできるんで、まあこれも相性は結構噛んでるかなって感じですね。結構面白い、デッキヒットなっております。早速ですね、キメラクレシアの制圧力見せていきましょう。耐性がないんでね、ちょっとあれだけど、戦闘では無敵なんで、デュエルスタンバイ。さあ、お相手の方、ペガノウチサスヤ選手、よろしくお願いします。デュエルスタンバイ。昔ね、僕ね、デュエルリンクスやるときはね、ペガノウチサスヤっていう名前でずっとやってたんですけどね、最近使ってないんで、ちょっと名前また戻そうかな。ステルトン、ステルカード強いな。ステルカード強め。ネオスフュージョン OK。キンジーで吹き飛ばせるんで、あいつは。キンジーで吹き飛ばせるんで、結構それはそれで強いですよ。なるほど。ドロー。あー、なるほど。なるほど。なるほどな。これでも一応ネオスか。このターンで削りきれないから、一応ネオスですかね。一応ネオスか。で、集合者。サイクロンもいらねえか、これ。これいらないね、これ。これいらねえや。で、ネオスフュージョン持ってきて、キンジなかったかな、ちょっと難しいな。キンジ出すとね、ネオス吹き飛ばせるんだよね。こいつでレベル7なんで。これ結構強いよ。で、でだ。これは、タスケルトンがあるからどっちも一緒か。どっちでも一緒か。どっちでも一緒なんだったら、こうして、で、これ多分タスケルしてくる。あー、オッケー。で、まあ、これぶん殴って、で、1800ダメージだけ与える。はい、オッケー。ネオスフュージョンはこっちが吐かした。ランシュロー。よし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 、いいぞ。まあ、次、キンジー出るんで、まあ、ネオスはなんとかなりそう。儀式の使い手？やっぱ忘れてた、そんなスキルあったな。やっべ忘れてた。ちょ、ごめんって。魔導陣ですか。魔導陣やめて、マジで。あぶねー、あぶねーあぶねー、クソあぶねー。ちょっとあっぶな、マジションカウス OK。 あぶねー、完
全に忘れてた。それはそんなスキルあったな。そうだったわ。ちょっと全然忘れてた。最近儀式デッキ使ってなすぎて、あぶねー。よかった、これでバトルフェーズ でネオスフュージョン効果発動。耐えていく。オッケー。あっぶな。あっぶね。今のちょっとプレミだな。殴んなかったね。てか、キツネ落とされてよかったなって話あるな、これ。助けると思ったよかった話はある。あー。マジでいらんけど、マジいらねえな。なるほど。サンデウケンジ召喚。サンデウケンジの効果を発動。さあ、リードのプレデターモンスターと闇属性モンスターを融合し、プレデタープランツ、キミナフレシアを融合召喚。消えろ消えろ消え失せろ、バトル。うわー、キミナフレシアの効果発動、攻撃力吸収装置、最強すぎ。これで2000ダメージ入るって強すぎだろ。やばいわ、完全に高校用モンスターだけどな。さあ、お相手のことは、お、すり替え対決か。ハンドちょっと、まあ、モンスター来すぎ問題を発生してるよね。ハンドにモンスター来すぎ問題。もう、金次郎、お前来るな、お前、かわいいな、お前は本当に。かわいいですね、金次郎さんはね、かわいいですね。今のは、あれですね、ムツゴロウさんのモノマネですね。基本的には。似てなかったらすいません。あ、プラクティス。プラクティスは良い通だぞ。プラクティスでスピノオッケー。誰か金次郎か。なるほど、貴様も金次郎。金次郎ではない。スキットドロセラ、スキットドロセラ。フィールドからなんか墓地に送られるとカウンターを置くみたいなモンスターですね。フィールドのモンスターに。で、クリムゾンフォックス。なるほど、キメラフレシアオッケー、了承。あー、結構強いな。ドロー。金次郎、お前は本当に可愛いな。お前はこれはですね、キメラフレシアは高校出した方が有利っていうことを分からして、一番いらねえな、これか。これいらねえや。キメラフレシアは高校で出した方が有利っていうことを分からしていきたいと思います。ムーンライト、クリムゾン。あ、でもこいつ殴っちゃダメか。こいつ殴ったらダメなんか。殴ると、ちょっととりあえず消えてくれ。とりあえず俺の前からお前は消えろ。お前消えせろ。これスピード殴っちゃうとデッキから出てくるから、これ殴んない。これ今手札はあれですよね、あ、なんかなんちゃらかんちゃらですよね。どうちゃらこうちゃらなんちゃらかんちゃらっていうモンスターなんで殴んないっていう選択肢ですね。ね、スピードディオネアはね、戦闘、を行ったダメージ計算後にデッキからそのあれ出せるんですよ、金次郎出せるんですよ。だからちょっとまあこれで本当はね、あのオフリススコーピオとか、出してくるんですけども、これ多分殴っちゃうとダメだから、今のは多分殴んないが正解っぽかった気がするわ。ネオスしても勝てないしな。はい、オッケー。はい、オッケー。ほら来たわ。あのセットモンスターでしょ、あのコーディ、セクロスでしょ。あのセットモンスターコーディセクロスなんで、あれどうでもよくて、マジカライズも来た。マジカライズも来ちゃうとか、マジ最強か。光の速度で除外していく。で、竜魔導の効果発動を、竜魔導効果、闇捨てってネオス持ってくる。最強すぎんこれ。この場面最強すぎんだろ。ほらよ、うれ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 。あ、マジカライズもできたな。まあ、いいや。バトル、えい。で、これネオスフュージョンも持ってきて、はいはい、あ、そっちか。はい、最強ですね、最強です。我に敵なし。あ、これちょっとあれだったな、なんだっけ、キャバラリーに並べればよかった今ね。さあ、お相手の方、クロウホーガン選手、よろしくお願いします。3倍。いやー、金次郎来てくれるのありがたいけどな、さすがにネオスか。さすがにネオス。で、守護者でね、ネロス蘇生、ヤリチン蘇生して、フュージョン発動を、
ここと、ここで、こうかな。で、こうしてエンド OK。 だいぶネオスに頼ってる感じありますけどね。先行は先行だいぶネオス頼りがちっていうはありますけども、あキンジーはやばい。やばい、キンジーはやばい、ネオスが死んでしまう。うわうお、逃げろネオス、逃げろネオス、逃げろネオス。あ、いや、あクルムズボックスか、オッケー、逃げろネオス。うわこれ最強なんだよな、このこれマジ後出し有利すぎんだろ。あーあああやめろ、そんなことをしてはいけない、そんなことをしてはいけない。最悪だ、なんだこれ、ざけんなよ、ざけんなよ、ざけんなよ。助けると入れます。